海です。すいません、いても立ってもいられず。さあさあ、それより暦の上では冬ですが、ここは常夏です。泳ぎましょう、日差しを浴びましょう、イルカと戯れましょう。というわけで、イルカのリースの登場です。さあ、今日は一日遊びましょう。何しろほら、バレンタインですから。ええ、バレンタインはチョコだけではありません。こうして共に語らい、遊ぶのもまたプレゼント。イルカだけではないですよ。シロナガスクジラのスクルージも遊びに。すいません、興奮したスクルージが浜辺に打ち上げられたようですね。そうですね、申し訳ありませんがマスター、レージュでブーストお願いします。ふぅ、さすがにあの重さを押すのは難しかったですね。他のサーヴァントさんに手伝ってもらわなかったらどうなっていたことか。ごめんなさいマスター、せっかくのバレンタインデーだったのに。ドルフィンライディングやホエールライディングをお楽しみいただくはずだったのですが。マスター、ありがとうございます。さすが自慢の弟です。それでは改めまして、こちらチョコレートです。遺憾ながら私は少々不器用なので、遠慮なく他の得意な方々に作成をお願いしました。もちろん造形その他は私のアイデアです。食べるのがもったいない程度には美しいですね。親愛なる我が弟、あなたはきっと今年もたくさんの贈り物をいただくことになるでしょう。量に圧倒されるとは思いますが、どうか一つ一つを丁寧に受け取ってくださいね。お姉ちゃんからのお願いでした。さあ戻りましょうか。なんだかんだで一日あなたを拘束してしまいましたからね。私は大変楽しかったですが、オルタはやきもちを焼いていることでしょう。ええ、というわけで謝りに行きましょう。大丈夫です、ジャンヌお姉ちゃんがついてますからね。死ぬも生きるも一緒です。